ローも葵だぞ。この機体は川崎 T-4 航空自衛隊60周年特別塗装機のラジコン飛行機だぞ。これ垂直尾翼の塗装とかすごいよな。どうやってるんやろ。あと高そうな送信機が映ってるで。茜ちゃんのコントローラーいくらでしたっけ？21,000円。あとあっちにブルーインパルスカラーもいるぞ。ラジコン飛行機としては 80mm EDF で機体サイズの割に大型の EDF が収まっているのも特徴だぞ。では最後まで見ていくんだぞ。高評価とチャンネル登録もするんだぞ。ではまた。着陸します。ナイスランディング。オールできないぐらい感じだったので、状態でスプリントが今出てきて、そう。